の国からやってきた孤高のエルフピ少女エルだよミトミトお待たせだよもう毎日見かけたの本当にミトミトすっごく可愛いんだよえ何何可愛いんだよ何が可愛いのそしてね動画編集もすっごく上手だすねあらそして優しいありがとう言うとこなすだね嬉しい東京観光しようね嬉しいエルが行ってみたいところレイド喫茶とか一緒に行ってみたいなあ行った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 これから一緒に頑張ろうねうんいつかミトエルはいいぞミトエルなんだもらいたいエルでしたバイバーイということでこんばんはだよあ、昔のエルさんどうもこんにちはミトミトちゃん誰自己紹介お願いしますはいちょっと緊張で固まっちゃったやばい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 ちょっと待ってやばい今やばいちょっと待って大丈夫かなもう大丈夫かなもう大丈夫かな夫あーやばかったどういう緊張の仕方したらああなるのちょっとネジ外れちゃった怖っ怖っだよすごいことやってたよあエルちゃんどうも、はい、改めまして、こんばんはエルエルどうも今回のゲストエルちゃんですよろしくねみとみとちょっと全部飛んじゃったんだけどさっきのやつでミトさんエルさんこんにちは日頃よりお二方の配信や動画など日々の糧としてなんとか食いつないでおります、うん、お二人といえばもはや二次三次の子さんも子さんでレジェンドの域ですが今だからこそ言える初期のヤバい話をぜひこの機会にお話しできればと思っています出尽くしたかと思いきやこっちとらまだまだあると踏んでます森を焼いたあの日からの確執もあるとは思いますがこれからもお二人の絡みを見ていけたらきっと幸せです配信の方楽しみにしておりますハシビロケイさんありがとうございますありがとうございますはいというおいいですねこれ言ってしまうとなんか、うん、ちょっとだけねこういうこと言うかもみたいなエルちゃんにさまあ共有してないものもあるんだけど共有したものもあって、うんうん、でなんかこれは一応これまんま送ったわけじゃなくってこういう話が出るかもみたいな言ったら、うんうん、でなんかこれにエルちゃんが多分いっぱいあるって返してねこれだけだもんねなんか自信満々になんかそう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 なんか他はあるかもみたいな、うん、多分あるかもって言ったら、うん、これは多分いっぱいあるって返ってきてめちゃくちゃ面白かったいやしょうがないけどねねしょうがないんだよ、まあね、やっぱそうなんですよしょうがないんです、うん、なんかでもやばい時ってさやっぱ最初の1年とかになるかいや最初の1年かなやっぱりだよねまあ私がたまに話題に出すのは、はいうん、あの二軸寺付近の時二軸寺っていう番組がやってた2018年ぐらい、ねうん、あの時が結構混沌を極めていた時期みたいな極めてましたねそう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 いろんなことが、まあ、VTuber、うん、2D の VTuber が出始めて間もないっていうのもあったし二次三次も間もないっていうのもあったからいろいろバタバタしてたねそうなんだよね、うん、え何かしらありますかじゃあ、あれ今遠回りしながら周りから攻め込んできてたけど、ね、まあメンバーがね、うんうんうん、決まってましたけど二次三次の九時十七人ね二次九時セブンね、うんうん、メンバー決まるときに、うん、他のみんながどういう決まり方をしたかわからないですけど、はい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 、エルは、うん、アニメイトにいたときにアニメイト電話がかかってきて、うん、あれの件はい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 早く決めてねあーみたいなそう参加するかどうかねそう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 ねそう早く決めてねはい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 早く決めなかったらまるまるさんも候補に入れてるから代わりはいるからねみたいな感じのねまあ、私が言わないのもね、ずるいと思うから、うん、ちょっと言うと。ああ、やばかった話？そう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 。私は、うん、案件先でスタッフさん同士が超絶喧嘩するっていう。スタッフさん同士え、エニカラのスタッフさんがエニカラのスタッフさん。え、イチカラのスタッフさん同士が、はいはいはい。超絶喧嘩っていう、すごい気まずいやつがあったね。で、
あのそのうちの一人はね、その日から見てない。あーそう、え、Lの話と同じ人？同じ人、同じ人。あっていうところがね、ありますよね。うん、疑惑が出てるけど表に出てる人ではない。あ、そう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 、うん、表に出てる人じゃないです。勘違いされちゃったね、はい、うん、っていうね感じでしたね。うん、じゃあ次かな。じゃあ普通おった最後です、はい。